私の車。私は車を持っています。黒い車です。私の20歳の誕生日の時に両親が買ってくれました。私はこの車でいろいろなところに行きます。図書館や買い物や山や海にも行きます。でも、毎日乗っていると車は汚くなります。だから、毎週日曜日に車をきれいに洗います。